い、こんにちは、りほこです。なんか今日カメラ斜めってる？大丈夫かな。はい、今回は2020年4月から8月くらいまで、大体夏くらいまでかな、その期間内で発売のゲームのお話をしていこうと思っております。基本的に乙女ゲーム中心で、あとは私の買う予定の美少女ゲームのお話をしていこうと思います。今年はね、本当にたくさんね、いろいろゲーム出るので、まだね、今後なんか買いたいなとか思ってたりとか、買うゲーム決まってないなって方とかね、もしかしたら見落としてるかもってゲームもあると思うので、ちょっとね、動画見ながら再確認していただけたら嬉しいなって思ってます。まずは4月からお話ししていこうと思うんですけど、4月の16日、ずっとね、新作待ってました。オトメイドさんの幻想喫茶アンシャンテブリの新作ですかね、オランピアソワレっていうことで、このオランピアソワレもうほんと今週発売なんですけど、イラストがね、里井さんということで、あのディアボリックラバーズとか、みんな大好きなね、ディアラバーの絵描いてらっしゃる方とかで、あとニルアドとかね、なんですけど、ディレクターさんもシナリオライターさんもS さんもニルアド緑の天秤に携わった方っていうことで、これはね、すごいみんな期待してるんじゃないかなと思うんですけど、かなりね、そのシナリオとか作り込みとかもね、期待値も大なんですけど、これが16日に発売っていうことで、まあまだね、プレイはしてないんで、もちろんどんなゲームなのかっていうのはね、まだわからないところなんですけど、まあ、ニルアドやった方もいると思うのでわかると思うんですけど、セロディなんでね、でニルアドを携わってた方々っていうことでね、まあそういったね、シーンはあるんじゃないかなって思ってます、割と。はい。なんか割とベッドに入ったらいつの間にか朝を迎えてるみたいなね、割とあるんじゃないかなって思ってるんですけど、これはね、ほんと16日発売日、仕事お休み取ってますので、朝からしっかりね、男を攻略しようと思っております。はい。そして24日は美少女ゲームっていうことで、ナインのね、結構ね、リスナーさんとかでもナインで好きな方多くいらっしゃると思うんですけど、ナインの4作目っていうことで、一応完結になるのかな？わからないんですけど、多分完結するのかな？事件の真相がね、明らかになるっていうことで、その4作目がね、発売っていうことになっております。ナインはね、ほんと学園もの、能力者ものっていうことで、かなり激アツなお話になってます。こう今までね、1、2、3作と出てまして、同じ世界観、同じ舞台、そして異なるヒロインで物語がね、繰り広げられてるっていう感じになるんですけど、本当に1、2、3作やってきて、その3作目のね、終わり方がね、半端なく激アツだったんですよ。だいたい1作8時間くらいでプレイできるんですけど、本当に止まらなくて、クリックがマジで止まらないってぐらい面白かったんで、4作目ね、発売が1年後か、ほんと待てないなと思ったら、本当にあっという間で、ゲームしてると時の流れって本当に早くてあっという間なんですけど、やっとね、プレイができるってことで、本当に発売日が楽しみです。はい。4作目で攻略できるノアちゃんのデレが早く見たいです。そして5月は28日に歌プリのね、あのクラス別のスイッチバージョンの移植が出るっていうのと、 A クラスとね、 S クラスのね、あの一緒になってるのが出るっていうのと、あとは新作ですと、こちらもね、オトメイトさんのね、私の大好きなオトメイトさんの新作、第6あやかし森が出ます、スイッチです。これもね、またオラソワとはまた違った感じのゲームで、そんなにね、私もストーリー分かってるわけじゃないんですけど、まあヒロインちゃんがね、人が見ることのできない幽霊とか妖怪とかを見ることができるっていうことで、国家公務員になったっていうことなんですけど、これのなんか名前がすっごい長かったんですよね。あ、やばい、読めないですね、漢字が。政府直外特殊庁第6特別特撮室で、出会ってるのかな。で、通称あやかし森っていうことで、まあ、異世界とか、妖怪とか、まあそういったね、感じの乙女ゲームになるのかな。これもね、もちろん買います。はい。そして9月29日は、一度ね、あの発売日から延期ということになったんですけど、以前動画でも紹介していた月のカナダで会いましょう、これも美少女ゲームの月カナの SSR ってことで、月カナのヒロインのレインちゃんって子がいるんですけど、レインちゃんの、まあ、スピンオフ作品ということで、まあ、スクール編とアフター編があるんですけど、その恋人生活のお話だったりとか、あとはサンフランシスコでの同棲生活と、あとは夫婦としてのね、生活もね、物語られてるってことで、もう実質人生ですね、これはまた。はい。もう月かなプレイしていて、本当にレインちゃんね、可愛かったし、楽しかったので、これもね、プレイするのが楽しみだなって思ってます。絶対泣けると思う。うん。ゲームしてるだけでね、一つの人生味わっちゃいますからね、多分泣いちゃう。そして6月の18日がバリバリのスイッチの移植っていうことで、これはね、まあバリバリについてはね、別の動画でベラベラと語ってるので、まあそれをね、よかったら見てほしいなと思うんですけど、まあ無職のね、イケメンとね、恋愛する乙女ゲームです。
めっちゃ笑います。そして6月26日、これはねノベルゲーやってみたいっていう人は本当にやってほしい、サマーポケッツリフレクションブルーっていうことで、あの前発売してたサマーポケッツの新キャラと新要素がね組み込まれたものになるので、そっから始めていいんで、とりあえずねちょっと美少女ゲームやったことないけどやってみたいとか、ノベルゲーやったことないけどやってみたいな、どれやればいいか分かんないって方はもうとりあえずねサマーポケやってほしいなって思いますね。これは私本当好きなので、めちゃめちゃ泣けるし、話良すぎるし、キャラもいいし、これは本当にやってほしい、お願いします。はい。そして7月はコードリアライズ、白銀の方ですね、ファンディスクのスイッチバージョンが出るってことで、私コードリアライズ全部やってるんですけど、白銀も本当に好きで、まずねフィーニスが本当に可愛いんでよろしくお願いします。はい。あとはねそのコードリアライズのファンディスクですごい私がいいなって思うのが、あのキャラごとのアフターストーリーではなく、あのもう一個お話があるんですよね、何ストーリーっていうんですかね、そのみんなでカルエティアちゃんとあのルパン一味たちとのまた違うお話があるんですけど、それが本当劇場版みたいな感じでめっちゃ話いいんで、そのね白銀でのお話もすごい良かったんで、ぜひねやってほしいなって思います。そして7月22日はグレザイアファントムトリガーの7巻ですね、7作目が発売ということで、これはだいたい1巻2時間ぐらい2、3時間ぐらいでプレイできるものになってるんですけど、前回の終わり方が 5.5 とね6がね一緒に出たんですけど、もう終わり方がすっごいよくって、こっからねファントムトリガー始まるんだぞっていう感じのね終わり方だったんで、今回もねプレイするのがすごい楽しみだなって思ってます。これは一応美少女ゲームに入るのかな、なんですけど恋愛っていうよりかは本当にノベルゲーっていう感じなので、これもお話がいいサスペンス要素のあるゲームやりたいなって方とかにね軽くできるのでおすすめです。あとは銃の知識とかも得ることができるんで、普通のね日常生活送ってるだけでは得ることのできなかった知識が得られるということでね、ゲームでまたね賢くなることができます。そして8月5日、これは石田水先生がシナリオと絵も描いてらっしゃるジャックジャンヌですね。結構東京グールとか好きな方多くいらっしゃると思うんですけど、その東京グールとか描いてる石田水先生がねシナリオも絵も描いてるっていうことでね、結構期待されてる方いると思うんですけど、これが8月に発売になっております。これはシナリオかなり期待しちゃっていいかなって思ってますね。すごい面白いと思うので、そのグール私も漫画読んでたんですけど、そのグールとか書いてる石田水先生が書く乙女ゲームのシナリオとどんな感じになるのかなっていうのがねすっごい楽しみだなって思ってます。はい、もちろん予約してあります。うん。あとはあれですね、キューピッドパラサイトとかの情報がねちらっと出てたりとかしたんですけど、まだあれですね発売日とかわからないみたいで、またそれもねいつ発売なのかなっていうのがね楽しみです。とりあえず4月から8月くらいまでの私が買うゲームの紹介は以上です。今話したゲームは全てプレイしようと思っております、というかプレイします。はい。とりあえず本当4月16日に発売するオランピアソワレーが本当に楽しみなので、今のうちにね寝だめしといて、たくさん睡眠とっといて、4月16日になったらね一気にね多分面白すぎて私寝るの忘れてしまうんで、なので今のうちにたくさん寝て発売日になったらたくさんゲームしようと思ってます。はい、はい、今日は以上になっております。今日も見てくれてありがとうございました。失礼いたします。